黒船が迫る。その時、この国の舵を握っていたのは、25歳の老中主座、阿部正弘だった。怯える幕閣たちを前に、阿部は、諸大名に意見を募る、という前代未聞の策を打つ。閉ざされた政治に、初めて、声を通した。嘉永6年、ペリー来航、砲声が響く江戸湾。阿部は迷わず命じた。交渉せよ。勝海舟、永井直之、江川秀達、岩瀬忠成、ジョン万次郎。阿部は、身分を超え、未来を見た。それが、開国日本の原点となった。静かな采配が、歴史を動かす。幕末の夜明け、その光を最初に灯したのは、25歳の青年老中だった。